じみ。はい、どうもキトントンです。ありがとうってあれが10匹でありがとうみたいに言うねんけど、太陽が9個で39って言えるくない？まあ今回そんなん関係ないねんけど、正式の割り算っていうことでスタートンタン。キトントンで、これはまあ数学2で、これから因数分解とか習っていくうちに大切になってくる考えやねんけど、普通に式割る式ができるよ、筆算でできるよっていう話やねんな。それでまあ割り算のやり方としては一緒やから、正直そこまで難しくないし、なんかあ面白ーってなるから、改めてアキトントンとちょっと一緒にやっていこうかなって思う動画です。はい、アキトントン YouTube の他にも Twitter、Instagram、LINE とかいろんな SNS やってるので、アキトントンで検索してぜひフォローしてください。さあやってくー、アキトントン。はい、まあこういう風になんか式割る式とか文字で置かれて割り算やれみたいな、小とあまり求めようとかいう問題があんねんけど、筆算をとりあえずはマスターしてほしいから、筆算でちょっとやっていくと、これ割られる数っていうのをこういう風に、書いて、こう屋根かなつけて割る数をこっちに置いてだと思うねんな。これやってることはマジで今までの割り算と同じやで。で、ちょっとここで改めて筆算のやり方、割り算のやり方っていうのを思い出してほしいねんけど、例えば、11÷3 って言われた時にこういう風に書いて、ここになんか数字かけて、こことここをかけたやつをここに置いとったやん。いける？それで、引き算して、引き算した結果をここに置いて、これやったら3余り2みたいな感じで出してたやんか。これと同じことをすんねんな。で、ここで見てほしいのは、次数が一番高いやつ同士で見て。それで、これやったら、11に一番近いその掛け算して、数字を出すよ、みたいなイメージでやったと思うねんな。だから、消そうとして、x の3乗と x の2乗を比べて、x の3乗をどうやったら消せるかなっていうイメージで、式を立てていってほしいねんな。次数の一番高いやつだけ見たらいいから。OK。そしたら、x2 乗に x をかけたら、x の3乗になるやん。わかる？だからこういう風に x って書くねん。そしたら、こことこれ全部掛け算します。そしたら、x の2乗かける x やから、x の3乗。プラス、x かける 2x ってことな。OK。こうなるねんな。で、マイナス1かける x やから、マイナス x っていう風に式ができると思うねん。じゃあ次どうすんのって言ったら、上引く下下や。ここも同じ。上引く下するだけです。はい。じゃあ、この一番高かった次数のやつは消えますと。同じやから。で、ここ、マイナス x の2乗引く 2x の2乗やから、マイナス 3x の2乗になる。わかる？で、マイナス x 引くマイナス x やから、消えて0っていうことかな。で、マイナス2みたいな感じになるやん。この0書かへん人もおるけど、キトントンは書くかな。はい。で、次も同じようにやんねんけど、どこまでやるかって言ったら、こういう式の割り算っていうのは、ここの次数、割られる方の次数っていうのが、割る方の次数より小さくなるまでして。OK。今やったら2乗やんな、一番大きいの。だから2乗と2乗で、まだ同じやん。まだこっちの方が小さくないから、まだ割れるって思って。で、同じように考えて、次数が高いやつと次数が高いやつを比べます。x2 乗とマイナス 3x2 乗比べて、こいつを消そうと思って。OK。そしたら、何歩かけたら消えるかなって言ったら、引き算やから、マイナス3をかけたら消えると思うんだ。なぜならマイナス3にこれかけたら、マイナス 3x の2乗になるやん。で、マイナス 3×2x。つまりマイナス 6x。で、マイナス 3×-1 やから、プラス3っていう風になって、これ引き算したら、こことここ消えて、0、引くマイナス 6x やから、プラス 6x。で、マイナス 2×-3 ってなって、マイナス5かな。OK。で、ここで、これ、次数は1次やんな。で、こっちは2次やから、もう終わりっていうことで、この問題な、小とか余りが聞かれてたら、小は、x-3、余りは 6x-5 っていう風に分かると。OK。ただここで覚えてほしいな。こういう風に割り算できるよっていうのは絶対身につけて。はい。これをなんとなく頭の中でできるようになったら、この先めちゃくちゃ便利やから、アキトントンはその辺の動画も上げると思うから、ぜひ今ちょっと自分で手を動かしてやってみて、次数が小さくなるまでやると。で、因数分解の時に使えるっていうのはなんでかって言ったら、割り算の小とか余りとかが分かってたら、方程式立てれたやんか。まあたまたま、アキトントン他にもこういうね、マイナス15割る4かなの余り求めようみたいなんで、余りの概念とかいろいろ説明してるから、息抜きがあったらこの動画見てくれてもいいねんけど、こういうのが分かった時には方程式立てれますと。
X のこのな割られる数な x3 乗マイナス x の2乗マイナス x マイナス2イコールこの割る数、x の2乗プラス 2x マイナス1かける小 x マイナス3な、今回小が x マイナス3やから、でプラスの余りっていう風に式が立てれんねんな。 OK、 ここで、この割り算が余り0の場合さ、プラス0になって因数分解できてるよっていう形になんねん。だから、この割り算のやつっていうのは後々使うようになるから、ぜひ式の割り算は普通にマスターできなあかんと思います。はい、じゃあ一台例題を扱っていきたいねんけど、例題はこの問題な。ぜひ、動画止めて自分で、今なこの知識覚えたと思うからやってみて、動画スタートして解説聞いてもいいし、まあ先にね解説聞いてから後にもう一回まとめノートで貼ると思うから、そこで、復習してもいいです。じゃあこの問題やっていくね。アキトントン。はい、まあ A と B がこういう風にあって小と余りまとめようっていう問題やねんけど、まあこの正式の割り算の問題って A とか B とかってよく置かれんねんけど、普通に、さっきの割り算のやり方と一緒です。 2x の3乗マイナス 3ax の2乗マイナス 5a 2乗 x プラス 6a の3乗な。 OK、 これ書いてちゃんと最初の頃は丁寧にやってください。 OK、 でやり方は最初と同じやで、次数が一番高いやつを消していくイメージだ。 2x の3乗を今回は、まあ問題文も x についてって書かれてるから x の次数を見てるってことな。 x の3乗の係数が今一番大きくて、こっちは x の1乗の係数、つまり x が一番大きいねんけど、頑張って消していこうと思うねんけど、 2x の2乗っていうのをかけたら消えると思うねんな。なぜなら 2x の2乗かける x したら 2x の3乗になるよ。OK。 で 2x の2乗かける -2a っていうのをしたら -4ax の2乗になると思うねんな。OK。 じゃあ引き算したらここは消えてくれますと、 -x の2乗引く -4ax やから ax の2乗ってなって -5x の2乗 x っていう風に降りてくると。 OK、 一つずつ下ろすのが割り算やからな。で次は x の2乗っていうのが一番大きいからこれを消そうと思うねんけど、プラス ax っていうのをかけたらいいかなって思うねんな。そしたら ax の2乗になってくるやん。 ax かける x な、こうなるやろ。で -2a かける ax っていうのをしたら -2a の2乗 x っていう風になって、次はこれ引き算しますと、これ引き算したらここ消えて、こことここ -5a の2乗 x 引く -2a 2乗 x やからプラスになって、-3a の2乗 x で1個降りてきて、プラス 6a の3乗っていうことです。 OK、 大丈夫かな、ついてこれてる。そしたら次またこの x の係数を見ると、これ1次でまだ1次やから同じっていうことな。同じの時もまだ割り算を持ち続けなあかんからやると、-3a の2乗っていうのをこれにかけたら作れるやん、消せるやろ。 OK、 消そうと思うんでね。そしたら -3a の2乗かけます。じゃあどうなんのって言ったら、-3a の2乗 x のこれかけるこれやからプラスの 6a の3乗になると思うんだな。じゃあ引き算した時に同じ同じで0ってなるよ。 OK、 これが答え。つまり小っていうのが 2x の2乗プラス ax マイナス 3a の2乗で、余りっていうのが0っていう風に出ると。OK、 これが問題の答えねんけど、さっき言ってた余りが0の場合どうなんのって言ったら、この式で言ったら因数分解が、可能と。どういう風になるかって言ったら、ちょっと消そうかな、消さなくていいかな。はい、ここに書くと、つまり 2x の3乗マイナス 3ax の2乗マイナス 5a の2乗 x プラス 6a の3乗っていうのがこれかけるこれになるってこと。 x マイナス 2a かっこ 2x の2乗プラス ax マイナス 3a の2乗っていう風にできんねんな。プラス0っていうことやから。 OK、 こういう風にね因数分解の時に割り算っていうのが役立つから、これはできるようになった方がいいです。はい、で多分普通の数字の割り算もみんなできるから、もしどこかでつまずいたら、その普通の割り算を自分で一回もう一回やってみて、あ、こことここでの掛け算でこれ作ってなんか引いてんねや、で一個一個下ろしていったなみたいなのをやってみるとできると思います。具体的な数字でできたら、こういうなんかね抽象的なっていうんやけど、文字っていうので見てくれたらいいと思う。 OK、 逆に言ったら文字ができひんかったら具体的に、数字でやっていて理解していった方がいいっていうことです。はい
はい、今回はこんな感じ。どうでしたか？まあ正式の割り算っていうことで、式割る式っていうのをやりました。まあ改めて割り算っていうのをもっと拡張した感じかな。なんかすごい式と式でも割り算、あ、そう考えたら同じようにできるなーってなって、これもちょっと面白いかなって個人的には思ってます。で、ここから発展してどんどんと難しくなっていくから、こういう基礎っていうのをバカにせずにしっかり見てください。まあこれを見てる人はちゃんと勉強してる人なんですけど、もしかしたら先の動画からここに戻ってきた人とかもおると思うから、こういう基本的なことは、大切にしてください。はい、で、これから先ね、なんかサムネとか見て、あ、こんなん分かってるわって言って飛ばすんじゃなくて、一応見てみるっていうのをした方がいいかなって個人的には思います。なぜなら、そういう分かってるわっていうことは実は分かってないことが多いんですよね。それが基礎、その基礎がね、若干分かってないだけで応用が難しくなるから。はい、ということで、今回の問題と答え、もう一回春からぜひ手を動かして自分で割り算っていうのをやってみてください。この動画良かったと思ったら高評価お願いします。チャンネル登録してない人ぜひチャンネル登録してください。で、アキトントン、YouTube の他に Twitter、Instagram、LINE やってるので、アキトントンで検索してフォローしてね。バイバイ。クラス LINE とかでも広めて。